はい出発。竿気をつけてくださいね竿。あ、来た。もうカメラだよ。回った。お、いい、お、いいサイズだ。よっ、来たね。ああ、うん、普通。あ、まあまあ、まあまあだね。随分針食わせたんでね。またローリングしますね。2本とも食わせたんでね、針。おおダブルだね、ある意味。逆ダブルだね。魚のダブルじゃなくて。困りだな。はい、気温が上がってきましたよ。気温が上がってきましたけど、魚の方はねまだ上がってこない。お、来たんじゃない？お、やるな。岩か岩、やっぱり岩5倍パワー。なんだでかい。なんだ釣れたか、あれ一番前の。お、何それ、クロソイじゃない。お、クロソイですよ、ほら。おお、いいサイズ。あ、もうここ、ほら。さあナイスポイント。岩に上がってきた。これ何？来たの？おお、釣れたの。釣れた釣れた。2時からのテンションすごいと思う。やりました。うん。オッケーオッケー。あれ？だわな。来た。お、なんだ来たっちまだ。ほら。ああ、なめた。取れな。おい、よかったね。水魚から鍋ようからね。お、なめた。これうまいよ、その黒なめたは。黒なめた。ほら、周り黒いでしょ。きれいな。縁側のことね。そうそう。いいの。よく釣ったね。ヒデさん、俺今ヒデさんお膝をにしたっけ。ご利益ご利益。だからそれだとか言えるやつ。お膝をなんか。いいんだって。すごい。いるな。
いるんだな。いるんだよ。うん、いるの。お、来たか。お、でけんでね。タモか。いや、タモほどじゃない。お、なんだ。お、大丈夫か、そして。あ、大丈夫やな。おお。まあまあだね。刺身。ちょっと誰か言ってあげて。もう自分で言い始めてくる。慌てがちだからね。顎にかけますね。合わせが。一言乗るまで行くからね。お、服着たるね。服さん、それ、おー、いっちゃう。それ、タンポケでもいいんだけど、いっちゃう。はい、30。うん。いいでしょう。うん。刺身になるし。はい、釣れました。はい、それでは参ります。今から皆様、今日が初めての釣りらしいので刺身とね、あと唐揚げの方釣ってもらいますからね。こういうところはないと思いますよ。だってスピード出して歩いたんでないんですよ、昔の観光って。ロコギとかで歩き物ですから、これを半分ぐらいのスピードで歩くんですね、観光層は。だから松島まで行くのに3時間ぐらいかかりますからね。私たちもほら瑞岩寺っていうところが菩提寺なんですね。政宗公もそうなんですよ。雨の日も出ますね。雨だとしても出るような感じ。雨だってるような感じです。カッパ着てね。最高だね。要は雨の日はね、色が濃くなるだけです。これより松の木とこの岩肌が濃くなるんですよ。それはね、風情があります。それもそれ。あとね、おすすめノームお刺身だ。絶対刺身だ、これは刺身。おっと、べっこほら、やーっとべっこ遅い。何これ。そうですね、べっこ刺身最高だっちゃ。来ちゃったね、もう。来ちゃいましたね。ナイス天ぷら。揚げ出していいですよ。はあ、引っかかったくせにね。これは私。何怒ってんの、勝手にかかってくるくせにね。怒られても困るんだけどな。またシャコが来た。シャコ。でけえシャコ。これシャコだね、これ。でかいシャコ。星がね。これはこれ幻。幻。いや、来ちゃったって星がね、ほら。これもこんなサイズはなかなかいない。これ見て、星がね。あとここに1キロ数万円するやつ。あ、そうだ。あ、来たー。あとまたカニ。こんなするのこれ。そう、星はね。あらー。僕ら持ってますね。持ってるね。天気も持ってきたし。なんだよ。来た。いいね。もう一回来るわ。これは運がいいわ。稲葉持ってください。はい。いや、毎回取れると思ったらなんないですよね、これね。持ち方はね、こう持つと大きく見える。でもなんかこう裏側の方がいいような気するな。あ、綺麗ね。じゃあこう星がね。じゃあこうです。こっちの方がほら。いいね。それ星からってことだね。YouTuber。
はい、こちらも。いえい、腰がね。これどこで写真撮る？オッケー。来た。来たよ、来たよ。待って、そう、お、いいんじゃない？いいんじゃない？おい、野本プロだね。ほら、ゆっくり、やったー。刺身、また。40ぐらいあるんじゃないの？これ30ちょい差ありますね。1m50 センチ。1m60ぐらいない。プラ